中国中部、湖北省。茶畑にかかるつり橋に大勢の人が押し寄せ、橋が大きくたわんでしまっています。下に落ちないよう橋にしがみついている人も。動画からは笑い声も聞こえてきます。中国の観光地では今、こうした吊り橋などの遊具を取り入れる場所が増えてきていますが、思わぬ事故も起きているということです。こちらは南部湖南省のリゾート地。こちらの吊り橋でも。重さに耐えきれなかったのか、橋が崩れ、乗っていた人がプールに転落してしまいました。相次ぐ吊り橋での事故。いずれも今のところ大きな事故には至っていませんが、それぞれの施設の管理者は安全対策を講じるとしています。